はい、先ほどまで降っていたんですが、現在雪は止んでいます。ただ風が強く感じます。私は JR 愛の里教育大駅の前に来ています。現在帰宅ラッシュの時間で、本来ならバスや電車を待つ学生の姿が見えるはずなんですが、その姿は今見えません。先ほど午後4時半ごろに一斉に帰る姿が見られました。その中の一人、中学生に話を伺うと、今日は先生から大雪の予想だから部活はやめて、授業が終わったらすぐ帰るように言われたというふうに話していました。その他にも今日は仕事を早く切り上げて帰るという男性もいらっしゃいました。そしてですね、同じ愛の里にある愛の里東小学校では、すでに大雪の影響が出ていました。この天気もこの後どうなるか分かりません。しっかり足元見ながら帰ってください。はい。愛の里東小学校では、大雪の予想と、さらに JR で通っている子どももいるということで、3年生から6年生の4学年が、もともとは6時間目までだったということなんですが、5時間目までに切り上げて下校時間を早めていました。子どもたちは雪が降りしきる中、先生に見守られながら集団下校をしていました。全校みんなで安全に家に帰りたいなと思いまして、家庭学習頑張るようにという声掛けをさせてもらってます。はい、学校の臨機応変な対応も素晴らしいと思いますが、明日の対応っていうのはもう決まっているんでしょうか。はい、そうですね、先ほど出てきた愛の里東小学校を含め、札幌市教育委員会によりますと、札幌市立の小中学校合わせて53校がもうすでに臨時休校を決めているということなんです。今現在は雪風ともにあまり強くはありませんが、札幌ではこれから雪や風のピークとなる予想です。明日の夕方までは吹雪や交通障害に警戒が必要です。